マー君もそもそも1080ない、マジで。その辺の設定後で見とくわ。ずっと1080ない、マジか。え、配信は720まで？あー、もうダメだ。どうも、僕が荒神ヨガ、かっこぬるぬるです。実は、デビューは、約2年前、2年弱前、のはずだったんですけれど、どうやらちょっと設定を間違ってたみたいで、今日が、本当の意味での荒神ヨガの初配信となります。水飲んでいいですか？すいません、ちょっと待ってくださいね。ちなみに皆さんには僕はどう見えているでしょうか？ちゃんと画質がちょっと気になっているんですけど、どうでしょう、ちゃんと見えていますか？いかがですか？僕の顔ちゃんと綺麗に映ってますか？どうでしょう。あ、僕ですね、実はちょっと人間界の皆さんとはちょっと時の流れ方が違うとは思うんですよね。皆さんだとやっぱり30歳っていうと結構ね、なんと言いますか、ナイスミドルみたいなところはあると思うんですけど、魔人はですね、5030歳となっております。厳密に言うと5032歳、というところなんですけれども、これ人間界に換算するとですね、大体、14歳、ですね、男子中学生ですね。皆さんきっと僕みたいなみずみずしい男子の半裸が見たいと思ったので着替えてきました。どうでしょう。皆さんきっとこういうちょっと下腹部ですね、こういう下腹部とか好きだと思うので着替えてきました。初配信なんですけど、きっと皆さんはドスケベだと思うので、こういうの好きだなと思って今着てみたんですけど、どうでしょうか。こんな衣装も着てみたり。でもちょっとまだね、夜は少し寒いですね、日本の方はね。この衣装もちょっと今着てみたんですけど少し寒いんで、ちょっとまた着替えてみていいですか。はい、その前にちょっとこの顔でアップにしてみましょうかね。YouTube さんはなんかこういうのを映すとバンされるっていう噂があるんですけど、多分大丈夫ですよね。はい、どうでしょうか皆さん、アップです。これが画質が良くなったってな、画質が良くなったよくわかんない、今日が初配信なんでよくわかんないんですけど、画質がいいって言われてる荒神ヨガのアップですね。ちょっと寒いんで、ちょっと別の衣装に着替えてきますね。ちょっとお待ちください。はい。ちょっとね、手際があんまり良くないんですけど、初配信ということで許してもらえたら嬉しいな。これが、中学校の、制服になります。どうでしょうか、皆さん。でもちょっとね、最近暖かくなってきましたんで、さすがにちょっとね、スーツ着るのは暑いですね。ちょっと上着だけ脱がせてください。ジャケットだけ脱ぎますね。はい。いかがでしょうか。中学生はピアス許されるの？中学生はですね、ピアス全然許されます。噂に聞いたんですけど、その 720p で 30fps でずっと2年ぐらい配信をしていた人がいたらしくて、はい、僕はちょっとそういうのをやらないように気をつけていけたらいいなって思ってるんですけど。というわけで、これがゲームの衣装です。皆さんどうでしょうか。今流行りの光るギミックもありまして、ね、僕の角、こうやって光ります。そう、 60fps だとね、やっぱりこの角のね、光る感じとかも分かりやすいと思うんで見てください。ほら見てください皆さん、今このね、首の部分ちょっと変わったの分かりますか、ね、襟の部分ですね。こんな感じで色変わるんですよ。ゲーミングっぽいでしょね。はい、こんな感じで、はい、ね、車の運転得意ですか。車の運転はですね、僕中学生なんでまだちょっと難しいんですけど、今練習してます。常にハンドルは握るようにしてます。どうですか皆さん、やっぱりこういうのはですね、常に握っとかないと練習慣れないと思うんで、
常にハンドルを握るようにしているんですよ。どうですか？もしかしてフードかぶれたりします？あ、フードかぶれますよ。でも運転中にかぶるのちょっとあれなんで、一回ハンドル外しますね。はい、ちょっと待ってくださいね。こんな感じですね。夜のコンビニ行くときはこういう格好してます。だからかな、なんかよくおまわりさんに話しかけられちゃうんですけど、この格好してるからかな。ねえ、どうでしょう。あ、そうだ、あとね、皆さんのそのなんて言うんでしょうね、生命エネルギーを測るマシンもありまして、ちょっとそれもつけますね。ピピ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 ピ、たったの5か、ゴミ目。あ、これはですね、皆さんの戦闘力を測る機械です。未成年は出歩いちゃダメ。あ、でもなんか人間界では18歳とか20歳とか超えたら大丈夫みたいな話聞いて、僕一応5032歳なんで大丈夫かなと思いまして、ね、ドラゴンボールのパクリですか？言葉に気をつけろよ。あ、いや、なんでもないです、すいません。まあそんなわけで、こんな感じでね、いや、初配信緊張したけど、なんとかうまくやってこれたみたいだな。中学生とか最初からいないんだけど、何言ってんすか。あ、急におっさん、誰がおっさんや、あ、どこにおっさんおる。お前さん、ちょっと見てみ、このほら顔をアップで見てみ、どこにシワ一つない、この素敵なお顔を見てごらんなさい。あ、誰がおっさんや、言うてみろ。君の目の前におるんは決しておっさんではないですよ。で、ちゃんとお兄さんっていうこと。いいね。ええね。うん。I love your voice. Oh, thank you.